こんばんは。こんばんは。ジャボテンさん、クジマサさん、ズーミンさん、ソリオさん、ギフトありがとうございます。なんか鼻が最悪、ちょっと眼科に行ってこようかな。眼科に行こうと思いながら行ってないんですよね。こんばんは。見えにくい。なんでやろう。こんばんは。しかもめっちゃ鼻ムズムズする。鼻ムズ。目薬さそっかな。目薬さして変わるんかな。でもなんか目悪くなった気がするな。喉は大丈夫？うん、喉は大丈夫。喉は大丈夫なんですけれども。大丈夫なんですけど。こんばんは。うん、さ、配信すること多いからさ、やっぱ目も悪くなりやすいんですかね。コンタクトは2ウィークで、これ今日つけた、新しいやつつけたばっかりなんですけど、なんか見えにくい。でもたまにさ、新しいやつ開けてつけたら外れの時ない？外れっていうか、あまり なんだろう不良品というか、違うやつつけてみたらピントが合うみたいな。こんばんは。コンタクトしてる人、コンタクトしてる人にはコンタクトしている方には分かるかどうか分からないけど、なんかたまに外れのレンズみたいなのがあって本当にごく稀に、ちゃんと自分の目の悪さに合った度数のコンタクトをしてるんだけど、そのレンズ、その外れのレンズだけちょっとなんか見えにくいみたいな。で、別の新しいやつ開けたばっかりだけど、え、これってなんか外れかなと思って違うやつ開けたら合うみたいな、ピント合うみたいな。あ、待って、私今日さ5分から配信にしてたっけ5分ちょっと早く配信してしまいました、すみません。まあ通知来るからいいでしょうということで、メガネにするつもりはないですね。でコンタクトしてないと公演とかライブとかコンサートで飛んでっちゃいそうなのでメガネ生活をする予定は
ないです。ごめん、多分っていうか普通に間違えた。ジェミンさんハートありがとう。サリオさん、クジマサさん、ジャプテンさんありがとう、ギフト。なんか物心ついた時からね、目は悪かったです私。小2小3ぐらいから確かもう目悪かったですね。私のお母さんがめっちゃ目悪くて、目悪くなりやすいんですよ。ちょっとなんか暗いところでなんか携帯触ったりなんか本とか読んだりしたらすぐ悪くなる。めっちゃ悪くなりやすくて、私の弱点は目ですね。でも小学生の時メガネかけてなかった。メガネかけ始めたのは中学生の時からですね。メガネ姿全然可愛くないよ。もう分厚すぎて目がめっちゃこんなになる全然可愛いものではないですつきは悪かった。だから結構今でもそんなに目つきいい方じゃないんですよ。なんかずっと昔からの癖があって、なんかこう見たりこうなんかこう見たりする癖があるんで、別になんか目つき悪くしようとしてるわけじゃないし睨んでるわけじゃないんですけど、たまになんかね間違えられる時ある。目つきは昔から目悪いから目つきを悪くなりがち。目が悪い人あるあるですよね。なんか逆に私のお兄ちゃんがどれだけ暗いところでゲームをしようが携帯を触ろうが何しようが全然目が悪くならないんですよ。でも代わりにめっちゃ鼻が弱くてなんか私のお兄ちゃんは目はどれだけ例えば一緒にゲームとかするじゃないですか、そしたら私だけどんどん目が悪くなるんですよ。そうだから私は目が弱点で、でもお兄ちゃんは鼻がめっちゃ弱くて、もう春とか秋とかはもうずっとクシュンクシュン言ってるし、てか鼻炎持ちなんですよ。そう昔からずっとねくしゃみ、ずっと朝からくしゃみしてるみたいな。鼻炎持ち。私は目が弱いけど鼻はなんともないですね。なんか毎年あもしかして花粉症になったかもって思うんですけど、なんか全然そんなことないし、鼻はもうなんともない目はねすぐ悪くなるのにね。私の兄は逆ですね、鼻が弱くて目が強いみたいな。どっちがいいんだろう。どっちも良くないけど、できればどっちも強い、鼻も強くて目も強い方がいいよね。できればどっちも弱くない方がいい。くじまささんハートありがとうございます。ひげめがねさんラブレター、マイクありがとうございます。
ココナッツラブギフトありがとう。ガントチャートさんめっちゃ可愛いギフトありがとうございます。可愛いからの C からの D 戻って可愛い。まあ、にあお父さんは耳が弱点お父さんは耳、お母さんは肌、人それぞれ弱点がありますよね。弱点を持ってみんな生きてるよね。何かしらあるよね。夜中のヒロさんありがとう。トリオさんココナッツジュースラブギフトありがとう。今日は高崎彩子の隠れ家の収録をしてきました。毎回 3,4 本まとめて撮ります。ファンクラブでまた更新されると思うので楽しみにしていてください。今日の服は1回お話し会で着たことがあるストライプのシャツです。あと早速プレゼントでもらったイヤリングをつけてみました。こんな感じでプレゼントはいろんなところで使わせていただきます。ありがとうございます。そう、今日はね、今日は3本収録しました。文ちゃんかわいい、ありがとう。ジャボテンさんアイギフトありがとうございます。ウミガメさんいいねありがとう。高崎彩子公演1年前ぐらいにお願いしたよ。やってみたいよね、高崎彩子で外ロケ。おー、いいですね、見てみたい。私もやってみたい。月バスの時、あ、そう、正解、この洋服着てた。さっきはこの隠れ家は毎回長時間ですね。3時間弱かかります。なんで隠れてるの？高崎彩子の隠れ家？なんでその名前になったんかな？なんか高崎彩子の隠れ家の由来ってなんだったっけ？何したっけ？なんででしたっけ？忘れました。でも隠れ家オープン、高崎彩子のオープンテラスでもないしねなんか日常の会話をさ、ゆるく話してるから隠れ家的なものになったんじゃないかな。隠れ家っぽいねみたいな。隠れ家カフェとかさあるじゃないですか。
そう、隠してるわけじゃないんですけど情報をそう、なんかそうそうそう、秘密基地的な感じ。4人で集まって最近何がありましたかとか、ちょっとしたゲームやったりとか、なんか披露したり小技を披露する場所だったり、うん、そう、ひっそりとやってるっていうことを表したくて、高崎綾子の隠れ家にしたんじゃないかなと思います。なんかね、ゲストを呼んでみたいねっていう話はしてるんですけど、未だにゲストは呼べてません。あとたこ焼きパーティーをしましょうっていう話とかも出てるんですけど、だからコロナはさ、今さ第5類に移行してしたまんまだっけ。たこ焼きパーティーってさ、やっても大丈夫そうなんかな大丈夫なんかな。たこパ、じゃあやりたいですね。大丈夫やろ、大丈夫、タコパしたい。ロシアンルーレットとかね、やったことないんですよ。ああいうちょっとああいうちょっと、ロシアンルーレット的な楽しみをね味わってみたいです。そう、わさび入りのやつ。わさびとマスタードってどっちの方が辛いんかな。わさびとからしとマスタード、どれが一番辛いんやろ。わさびかな、わさびが一番辛いか。人によるのはまあ確かにそう。からしはどうなんやろうね、めっちゃではない、まあアクセントって感じ。わさびかな。わさび入りの大量にわさびが入ったたこ焼き辛そう。こんばんは、こんばんは。KBNNW こんばんは。
曜日今日おはようツイートしようと思ったらさ、気づいたら12時になってた。明日はおはようツイートしよう。みんなのリプね、ちゃんと見てるんですよ。ちゃんとね、ちゃんと、あ、こういうことリプしてるんだって見てるよ。12時でもおはようついたなんか遅起きの人みたいな感じです。恥ずかしくない？それより、それ以前に全然起きてるのに。カラーズの見どころある？カラーズですか。おー、明後日？明後日ですね。カラーズの見どころ、うーん、そうですね、だいぶインスタライブでこの間触れてたんですけど、内容はなんだろうな、改めて、よく見どころ、あ、でもあさって着る衣装、赤をテーマに、赤を基調としたお洋服、明日フィッティングするんですよ。カラーズで着るお洋服を明日フィッティングして、うん、今日データが送られてきて、それを見る限り、なんかね、なんて言ったらいいんですかね、新鮮まずその姿だけでも楽しんでもらえるかなと思います。結構 STU って寒色系の水色とか青とか紫とか、どっちかっていうと、うーん、青とかが、青系が多いじゃないですか、衣装とかは。でも今回広島は赤なので、テーマのカラーが結構ね、赤の衣装ってね、新鮮ですよ、うん、そう、白、青、水色、そうそう、寒色系がさあ、どっちかっていうと割合的に多いじゃないですか。だから真っ赤ってなんか、真っ赤のさ制服、なんか赤の制服ってないじゃないですか。だからそのね、赤の服を身にまとったメンバーたちがなんかこうステージに揃ったら、結構もうそれだけであんまり見ることないなって感じで、うん、それだけで楽しめるんじゃないかなと思います。ファッションですね、見どころ1、ファッション、うん、広島って言ったらね、まあ、カープとか赤のイメージは結構ある方ですよね、うん、あとは何でしょうね、夏のメドレーとか、あんまりさ普段さツアーとかもさ、ツアーとか周年コンサートとか公演とか、アイドルの曲48縛りだったり、ミステリーの楽曲縛りだったりするんですけど、カラーズは普通に夏のメドレーで
今流行ってる曲とか過去に流行った曲とか夏といえばみたいな曲とか歌うので、そこも注目ポイントじゃないかなと思います。夏の緑、あと今回そのカラーズのランウェイがちょっと長いらしい。若干長いらしいです。去年少し短かったんですけど、ちょい長さがちょい足されたらしいです。歩き慣れてないからね、恥ずかしいよね、なんかかっこつけるやつ。モデル歩きは習ってないです。こんばんは。ランウェイはね、本格的ななんかそういう TGC とか関西コレクションとかあるじゃないですか、そういうの歩いたことないし習ったことも一度もないですね。なんかモデルさんってすごいよねって思う。髪型もちょっと個性的にしてみようかな、服に合わせて。ラウェイ楽しみ。おお。なんかニヤニヤしてたらすいませんね。台風、あ、なんか台風来とるんやろ。大丈夫かね。こけたらやだね。肩出し似合う。ありがとう。あさってのカラーズの服は結構個性的です。ひげめがねさん、リフトありがとう。週末くらいまで沖縄。あ、そうなんや。この間関東すごかったよね。あれで見た、 TikTok で見た。お店の中に雨と風が吹き込んできて、わー、奥へお入りくださいってなってる動画見た。サルトビーニーザイモンさん、ギフトありがとうございます。でもさ、関東あんなひどい天気やったのに、広島、西日本めっちゃ晴れとったけんね。なんか同じ日本って思えんぐらい天気が違って、ニュース見てた時びっくりした。仕事が終わった。あ、お疲れ様です。前髪は自分で切りました。大体自分で切る。でもやっぱ美容室行った方がいいよねって思う。前髪切るだけでも
ゲリラ豪雨だったんですか。そうなんや。こんばんは。ゲリラってさ、天気予報でも予報されてないことを指す？いきなりってこと？ゲリラ？急に来ること？急にわーって言ってくることがゲリラですよね。予告なしにみたいな。じゃあさ、天気予報でも載ってない急な雨とかがゲリラ豪雨ですか？私はゲリラ配信はあまりする人じゃないですよ。私は結構予約を入れて配信するタイプです。キヨさん、トシヤさん、ギフトありがとうございます。前にさ、いつも配信の予約してくれてありがとうねって言われて、配信予約するのがなんか、なんだろう、暗黙の了解みたいな感じだ なのかなってずっとこれまで思ってきて、みんなは、他のメンバーのメンバーは配信予約他のメンバーもするんじゃないのって言ったら、する子もいるけどゲリラで始めることが多い子もいるんだよねって言われて、それで私は、あ、ゲリラ配信ってやってもいいんだってなんかなんとなく思いました。なんか今までその暗黙のしきたりみたいな感じで予約を入れてたんですよ。予約をこれまで3年半ぐらい入れてきたんですけど、まあ、たまにね、どうしてもの時とかはゲリラ配信することがあったんですけど、そんななんか頻繁にゲリラライブをする人もいるんだと思って、むしろゲリラがスタンダード、私はそっち側の世界線の人じゃなかったんだってことにちょっと気づいて、それがなんかびっくりしました。なんか別にそれが予約をしていることがいいとか悪いとかじゃなくて、そういうのはそういうのとか抜きに、なんだろう、予約を入れる世界、なんか予約を入れる世界線ってなんか変な話だけどなんか当たり前というか、なんかその予約を入れる世界線が自分の中での基準だったので、へーと思って、新鮮。それがいい悪いとかじゃなくて、白ふくろうさん、アイギフトありがとうございます。キヨさん、ハートありがとうございます。
10時半です。明日の広島の天気は晴れです。最高気温34、暑いな。日月か、あ、でも土曜日はギリ晴れですね。日月火が広島天気悪そう。少女たちよ、もうすぐ夜明けが来る。ウリンチャッソー、くじまささん、ギフトありがとう。ドゥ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 うん、髪の毛ちょっと切りに行こうかな。巻いたのいつやっけ。5月だったっけ。あれいつやったっけ。6月。あ、じゃあもうすぐ2ヶ月前になる。美容室行こうかしら。ちょっと切ろうかな。2、3センチ絶対人に気づかれない長さ。ロングのままです。ロングのまま短くする予定はありません。切りたいなって思う時あるけど。グリーンチャッソギフトありがとう。揃える程度ね。みんな X になれましたか？私なんか Twitter の最後の姿を見ることなくいきなりアップデートされてたから、慣れるとか慣れないとかじゃなくて、もう そういえばみたいな感じ。慣れることなさそう、マジ。もうツイッターっていう名前に戻らないんですかね。今試験的にやってるだけじゃなくてさ、もうずっとこれでやっていくんですかね。青いあのアイコンはもう戻らないんですかね。 X のアイコンちょっと怖いよね、わかる。なんかなれるんですかね。トゥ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 
エビカツ、エブリデイカチューシャ、夏のツアーでやるかなって一瞬思った。でも入ってなかった。外しながら君が日に振り返って、千葉にゃんさんハートありがとう、ジャボテンさんマイクありがとう。風の中で吠えるだけでなぜか言えなくなるよ、こんな思っているのに、うん、おみかんさん、かわいいギフトありがとう。外しながら長い髪をほどくよ、おにふふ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 僕のこの気持ち、君が好きだ、小麦色に焼けるように、恋はきっといつか気づくもの。エピエピエピデイ、エピエピデイカチューシャカ、フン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 、エブリデイカチューシャ、エブリデイ。ガントチャットさん、ミラーボールありがとう。ウリンチャーソー、クジマサさん、ギフトありがとう。アオチさん、ココナッツジュースありがとう。こんばんは。パチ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 。トゥルトゥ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 。砂浜は、はいはいはい。君に似て、はいはいはい。あ、なんかディズニーランド行きたくなってきた。でも今暑いよね。暑いよね。なんかさ、どっかに行きたいって思ってもさ、でも今暑いよねで終わらせてしまう。うん、砂浜は君に似て、思い通りに歩けないよ。はいはいはい。寄せる波、避けたい。二人の足跡消されてしまう。確かなものだと、何も欲しくはないよ。わーわー、こんばんは。
ちばにゃんさん、アイスクリームありがとう。お化け屋敷、お化け屋敷未だに誰も誘ってないなんか再来週ぐらいに行けたら行きたいなって思うけど、それが叶うかどうかは分かんない。お化け屋敷行きたいな、広島のパルコのやつ。どれぐらいかかるんかな、7分ぐらいかな、10分ぐらい。脱出ゲーム的なお化け屋敷でっていう認識でいいんやろうか。6周年アニバーサリーブックはいつ発売でしょう。6周年アニバーサリーブック8月28日。あ、そうなんや、そろそろ。え、ほんとやね、そろそろ。ジュノラゴさん、バラありがとう。ドゥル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 。今月出る、まあ、今月出るって考えたらうん、すぐ。まあでも1ヶ月、あと1ヶ月。どこへ向かうのか行き先は知らない。足を踏まれたくない。この服かわいい、お気に入り。こんばんは、ガントチャットさん、ミラーボールありがとうございます。発売記念イベント、確かにやりたい。で
痛くなってきた。幸せとか不幸せ想像じゃ言い訳つかない。明日命の歌フェスの放送日です。こんばんは、こんばんは、来てくれてありがとう。千葉にゃんさん、アイギフトありがとう。ウミガメさんありがとう。ガントチャットさんありがとう。ミラーボール、命の歌フェス、いいのうち、8月4日金曜日午後7時半から8時42分広島は中国地方では明日の夜7時半から8時42分が放送です。再放送が広島向けだと8月6日日曜日のめっちゃ深夜あ違うわ、お昼過ぎ午後2時47分から3時59分。再放送2もあるよ、8月10日木曜日。これは全国放送で、あ、これが深夜ですね、3時18分から4時30分。初回の放送は明日ですね。でも中国地方向けです。命の歌フェス、え、命の歌フェスってさ、令和の平和ソングの前身は令和の平和ソングですかね。命の歌フェス、ですよね。ぜひご覧ください。独り言歌いたくなってきた。次の電車は何時なのか忘れ物を思い出して、僕は何を今すべきか、ちゃんと待ち
帰ろうって思う。ちゃちゃ。仕事を歌う機会あんまない気がする。ジャボ、ギフトありがとう。キヨ、ありがとう。カタ、ギフトありがとう。アイコジプチソロコンは8月の半ばにできたらいいなと思います。8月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 13からの週8月13から19のあ13は無理19も無理14から18の間かな、かっこ仮かっこ仮何気に5月もカラオケ配信したよね。6月もしたし、え6月からか、6月からしてますよね。6、7、今月もカラオケ配信しますか。ズーミン、パッタ、ギフトありがとう。なんかお腹空いてきた。うまわ。話すとお腹空いてきた。見て、似たようなイヤホンが2個ある何これ、いつの間にかこんな似たようなイヤホン2個も買ってました。めっちゃ似とる2個もいらん。若干違くない？ほら、こっちの方が少しスリム、ちょっと違う。まあ確かにいくらあっても困るものではないけれどもテリー P さんありがとう、ギフト。ウミガメさんありがとう。ウミガメさんアイスもありがとう。ユメガネさんギフトありがとう。どっちもあんま使わんけどね、私イヤポーツ使ってるので普段。どっちがいいとかあるかな。めっちゃ一緒。なんぼあってもいいですからね。なんぼあっても困りませんからね。
こっちの方がいいかも。もう超感覚ほぼ同じ。ウミガメさん、ギフトありがとう。あ。発声練習、発声練習ちょっとさせてください。歌います。
きの電車は何時なのか忘れ物を思い出して僕は何を今すべきかちゃんと待ちだろうって思う。もう誰ももう何も羨ましなんかない。一人ごとではなくて大きな声で僕は叫ぶ。近くにあるここまで来て気づいたんだ。遠いことで語るくらいならば何もかも何かしよう。今の場所でどんなことをしても全部独り言久しぶりに歌いました。イエーイ。おお、すごい、たくさんパチパチありがとうございます。たくさんの拍手ありがとうございます。なんか独り言久しぶりに歌いたくなって歌いました。待って待って、カラオケのさ履歴にさ童謡って書いて、童謡がある。そういえば童謡歌ってもバンされなかったな。現実に僕は立ち向かおう。ドゥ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 。
とうございます。10年桜久しぶりに歌ったちょっと歌ってる間ギフト読めないんですけど、ありがとうございます。ギフトをいただけると楽しく歌うことができます。ありがとうございます。季節は夏なんですけど、全然夏なんですけど次はちょっとツアーでもやってる曲、ツアーでI'm not afraid to die.
んちゃそう。ガントチャートさん、ウミガメさん、デサイズハートさん、ユウキさん、ウミガメさん、ありがとう。しまっておけないよ、黄金ダイヤモンド。黄金ダイヤモンドっていつ聞いてもいい歌やね。ラストアイドルさん歌おう。
想しながらそれでも人は立ち上がる。理想と現実の狭間で何を求めてるのだろう。自分で経験しなくても言ったふりすればいい。電車に乗ってる大人が窓から叫んでいたよ。青春ステイステイ乗らないのか。ステイステイステイ死ぬまで夢を見てなきゃ生きてる意味がないじゃないか。叶うか叶わないかより目指すものがあればいいさ。行き先もわからないままにもそう運ばれるように、僕らは肩ごとレールの上で年を取っていく。青春ステイステイ走り出すよ。さあステイステイどうするんだ。今ステイステイ乗らないのか。さあステイステイ死んでも絶対大人にならない。ありがとうございます。あ、ゲットありがとう。ウチバニャンさん、ガントチャットさん、ミガメさん、ありがとうございます。高橋さん、ありがとう。ウミガメさん、サルトミニザイモンさん、ありがとう。ミガメさん、アオチさん、ウリンチャソ、ありがとう。青春トレインはめっちゃ、私が梅雨の時期にめちゃめちゃに落ち込んでたけど、ずっと聞いてて助けてもらった曲です。夢など見なきゃいいんだ、傷つくこともないのに。トゥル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 、誰かに反対されたって僕は行くしかないんだ。青春トレイントレイン走り出すよ。トレイントレイントレイン、トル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 曖昧ですが、次何歌おっかな。なんかさ、好きだけど歌える曲とかってさ、限られてくるよね。お、もう11時半ですね。11時半や、
ラブ修行。人を好きになるって切なく辛いものね。あの日からあなたにラブ修行を。乗り越えればいいの。人を好き
よし、じゃあ続けてギンガムチェック。
パチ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 、ありがとうございました。最高です、ありがとう。あちゃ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 、じゃあ次で最後にしようかな。次はうーん、何がいいかな。めちゃめちゃストライプでギンガムチェック歌った。次ので次の曲だって12時になるもん、終わらないといけないもん。だってみなさんがショールームの運営さんで、あいこじがカラオケをしてるから、もっと聞きたいからと操作できるなら話は違いますけれども、皆さんも明日の生活がありますし、私にもありますし、私はシンデレラなので12時に終わらないといけない、そういうあまりになっております。私の誕生日は暇たき配信、私の配信、今年の誕生日暇たき配信してもいいけどね。みんな夜遅くまで見てくれてありがとう。Stay in the middle, like you a middle, no one in the middle, I need to say, da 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 da。 待って、3曲あるんですよね、候補が。3曲あって、どうしよう。私の大好きな曲にしよう。こういう時はね、好き度がね高いやつにするんですよ。迷った時は好き度が高いやつを選ぶ。私といえばですよ、私といえばこの曲が好きです。
ああ細い路地の奥、赤い屋根の隣、5階建ての古いマンションだけど、南西向きの大きな窓が気持ちよくて決めた。ワンルームが4月からの僕の城、心の隅にあった思い出すべて片付け、新しい家具揃えて生まれ変わるように、ここに引っ越しするよ、そのうち遊びにおいでよ、君がそばにいない現実に慣れて、何かのついでによってよ、ちっとも広くないのに愛の余白を埋められないんだ。そんな説明じゃ君は迷うかもね、左側にクリーニング屋が見える。もしもそれでもわからなければ、僕が立っているよ、どこにいても迎えに行く、いつだって二人は喧嘩したわけじゃなく、自然の流れでそれぞれの部屋してた。半年前のあの日をここに引っ越ししたよ、寂しくなったらおいでよ、寝ることに気づいてほしい、猫と引っ越ししたよ、そっちは元気でいるか、荷物が するよ、そのうち遊びにおいでよ、君がそばにいない現実に慣れていないんだ、やっと引っ越しするよ、何かのついでによってよ、ちっとも広くないのに愛の余白を埋められない、僕のハートは引っ越しできない、歌詞切ない。久々に引っ越しました、歌えました。何回聴いても好きな曲ですね。
ずっと好きだと思う、この曲。昔からずっと好き、名曲。あ、じゃあ時間が来たのでランキング読んで終わります。13位チバニャン、12位はライオン、11位ウリンチャソ、10位ヒゲメガネ、9位カタカナのタカ、8位ソリオ、7位ジャボテン、6位クジマサ、5位オミカン、4位タカハシ、3位ウミガメ、2位世紀末の人間、1位ガントチャット。ありがとうございました。あっという間でした。またタワーのお礼は後日します。みんな夜遅くまでありがとう。おやすみなさい。おやすみー。